この電車が一番新しいの。松山市駅。うん。よし。お。運転手さんが忙しいの中で走ってるぞ。忙しそうやの。まあ忙しいいうことはいいことだ。ちょっとこの街並みを見てみようか。まあどこを見ればいいんかな、これわからない。マッチカータウン、地下にもあるんだの。うん、ちょっと見てみようか。あの溶鉄はなかなか盛んじゃの、これ頑張っておるの。溶鉄さん頑張れ。うん、どこのをどう見ていいのかわからぬが、まあブラブラ歩くとしよう。この右側の高島屋があるのだ。まあブラブラ歩き得意だからの。向こうが銀天街。うん、銀天街だってさ。うん、ちょっと行ってみよう。綺麗な広い商店街だの。銀天街、名前が珍しいだの。まあここらの人は普通なんだろう。
なかなかの元気な音楽じゃ。うん、なんかウキウキするの。純生カステラ、うん、あまり見たことないの。ガチャがあるぞ。そう、あのガチャの元だ。お宝ガチャ。お宝が出るのかの。銀天街、最後まで来たぞ。うん、ちょっと長いの、広くて。お、こちらにもまだあるのかな。お、まだあるの、向こうも。うん、あれば行かないとの。それ行こう。もう終わりだと思ってたの。うん、横田ボタン店さん、うん、綺麗の色がいろいろ、黄色あり、赤あり、オレンジ、グリーン、ブルー、黒、うん、なんせ綺麗なもんが好きなんだ。みんな綺麗だからの。Thank you.
うん、大街道にここへ出たのか。これはまた、うん、焼き鳥、焼き鳥やないわ、唐揚げ、美味しそうだな。ここでいただこう。うん。暑っ、ちょっとこちらでも暑いないの。